皆さんいらんからプテって、ね、逆方向がこっちだよどこも声は入っていいですよね、お二人どうぞ。いらんからプテって言ってください。いらんからプテー、うん、え、アイヌ語でこんにちはって意味です。え、何アイヌのチャンネル開いてなるほど。いや、北海道を一応取り上げてるんで、我々函館がメインなんで。ああ、そうか。そうです、そうです。でも今回の旅は函館につながる旅じゃないですか。まあまあ、ここはね、序章ですね。はい、日本で一番最初にコナンの映画を見れるという。今回さ、あれだよね、上映前の公開やんなかったらしい。そうですね、ネタバレになるからって言って。だから日本で一番早くコナンを見れる。4月11日今11時半ぐらいなんですけど、12にまたいだ瞬間に映画が始まると。そっから2時に映画終わるんですよね。はい、2時に映画が終わって、まあ今寝カフェ泊まるんですけど、6時の特急で函館に札幌から行くという。起きれんのこれって俺めっちゃ思うけどね。すがすがしい朝です。うわ、怖いわ。え、マジで。でも日本最速で聖地巡礼かもしれない、ワンちゃん。俺ら絶対そうじゃない。だって函館で見るとしても10時何分の映画見てから函館観光しなきゃいけないから、うん、一番世界で最速の聖地巡礼コースじゃない。優勝では。優勝じゃないですかあれ、今回のタイトル何でしたっけ。五稜郭って書いて、マンドルの道しるべでしょ小学生びっくりしちゃうわ。え、道しるべって読むのこれって日本語難しいんでね。難しい。着いたけど、やってるんですかえ、これ分からなかったらどうしよう。動いてますかね。あー、いた、よかった。こんな時間に映画館。お、36分ですもん。やっぱ悪いことしてる気分になるわ。最強では。イエーイ。アイマックスじゃん、やっぱり。え、めっちゃ見終わって最高な気分なんですね。サウナ後みたい。ただいまの時刻が2時38分だと。明日の JR が6時ですよね。はい、5時起きなので寝れて1時間半ぐらい。えぐー明日のスケジュール練ってから寝ないと。俺はよろしくお願いします俺意外と東照宮行きたい気あるんだよな。行きますか。でも東照宮見つけたら秘密のスイッチ探しちゃうかもここだけ木材が違う、ね、ネタバレネタバレ。いいんだよいいんだよここだけ木材が違うって言いたいだけあ、朝の6時、5時40分でしょ。こんな時間に撮影聞いたことないんだけど。お、素敵。いいっすね。見えてます、バッチリ。めっちゃ最高。あ、いいっすね、いいっすね。これですね、6時発特急北斗でございます。特急北斗、え、4号車だからこれだよ。ほぼ貸し切りだ。新函館北斗駅バイビー。着きました、函館。早速聖地が、ここがキッドと服部平次が、あ、キッドとコナンと仮面の人がやり合った車両倉庫ですね。すげえ、本当に実際にある場所をやっぱ映画で撮れるっていうのがいいよね。すげえ。ようこそ函館。これでも函館中にこれあるんでしょ。来ました函館駅。でけえ。やっぱ綺麗だよね、この謎の二重にブリッジした。これ二重ブリッジオブジェ、重ねブリッジオブジェ。綺麗だな。やっぱあたりもうホテルばっかりだな。俺アガサ博士今切っちゃったかも。ごめん。元太くんってこんなちっちゃいんだ。あ、乗車券売ってる。2500円です。安いね。でもこれは函館観光の時からこれ毎日買ってた。試練はずっと乗るんだよ、マジで函館。マジ試練あればどこでも行ける名所は。安いよね。
1日3回だから往復ともう1駅とか乗るなら絶対安い。こっち函館市内でこれ何箇所やってんだろう。10箇所。めっちゃあんじゃん。すごいな。すごい。どこに押せばいいんだろうこれ。どこでもいいのか。でもこういうの絶対薄くなっちゃうんだよ。あ、来た。うま。他にもね、このスタンプストップがめっちゃあって、ほとんどが聖地の場所になってますね。丸今井函館店だけ多分聖地じゃないな。花火師ホテルもどうかあったっけな。で、5個集めたら景品に7個抽選券もらって覚えてきて、すげえ。おお、いいですね。公開日の日付の今箱、これ数量限定ですもんね。とりあえず映画館で出したらラキピーク。いいですね。マリーナ末広店だ。よろしくお願いします。これこのホテルコナンで出てたよ。え、これ出てた出てた出てた。ここだったはず。うん、この国際ホテルだったはず。ああ、ここもですよ、聖地。あらレンガ、金森レンガですね。これなんかショッピングモールみたいになってるんですよ。作りがいいですよね、このなんか街の。 いいですね。あ、ありますね。街中にコナンが貼られてますね。これでしょ。さっきより近い。これが乗ってたとこです。巫女さんと話していたラッキーピエロです。 T シャツ買わないと。ラッキーピカレーとかあんのやばいよね。でも絶対チャイニーズチキンバーガーしか俺食べないんだけどね。失礼します。すげー。何あれ、あの白クマ。17。じゃあ書いて出します。あ、何そういうシステム。紙に何この番号、席の番号書いて提出するんだ。いいやつ。いいね、いい眺めすぎる。あ、海綺麗だ。小樽と違って綺麗だ。全部逆光だけど。いや、うまいんだよなこれ。美味しそう。うめえ。これマジでこの肉柔らかいんですよね。多分老後のおじいちゃんでも歯なくても食べれるぐらい柔らかい。じゃあ安心だね。だから年取っても食える。うめえ。え、よくない。いいじゃん。前からラッキー。すごい、絶対お前観光客やんって思われる。地元民で。何？情報がいっぱいだね。確かに。え、金森ホール寄る？何があるのか、何があるかわからない。雑貨系かな、ここは。すげー。実際に弁護士が殺されてた場所ですね。このシーンありましたよね。ありました、ありました。ここら辺にあのロープ引いたとか。そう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 。ここに入れるんでしょう。ここでしかラン姉ちゃんいたところでは。ですよね。おお、綺麗。上から登ったらもっと綺麗なのか。ここがいい感じ。収まんねえなこれ。横幅が広すぎて収まらん。めっちゃ高性能でしょ。収まる。すごい。旧イギリス領事館とか入らないよね。ここだけでいいよね。あ、やばい。お、お見事。お、うまい。綺麗。とりあえず2個。
うわー、何あの人すごい服着てる、ドレスだ、素敵な廊下じゃない。あ、でもここで会ったんじゃないですか。そうだ、ここで。おお、さすが姉さん。やった。あ、なんか音が聞こえるってここで刀振ってたんだ。あ、ここ、ここだ。ここで剣道やってたんだよ。こっち、ここじゃない？ほら、うわ、え、マジで実際の場所じゃん。すげえ。え、ここかっこよ。俺今日ここの真ん中で寝ていいわ、普通に。いいですね、私たち外行くの。え、すごい。え、ここすごい。すごいよ。綺麗。次が八なんとか坂。コナンが撃たれまくってたところ。みんな逃げてって。早く早くって言って。お前しか撃たれてないぞって思ってた。八幡坂スロープ。なんでここ有名なんですか。函館武漢女子近にあった一番。すごい。あ、綺麗ね。綺麗ですね。だいぶ綺麗よ。おー、いいですね。ここでスケボーが走っていたんだ。そうなんだ。今日スケボー持ってきてねえわ。普段乗ったことねえけど乗ってるみたいにちょっと普段スケボー乗ってます感出しちゃったけど乗ってません、全く。着いたぜ、五稜郭。階段かエスカレーター。その方が金かかるよな。エスカレーター、エレベーターじゃなくて。でかっ。でっか。うちら田舎もんですよ、上に見て。 Welcome to 五稜郭 Tower。 ディズニーシーみたいな。ショーの準備は整いました。はいはいはい。朝だったか、あれ。ゆるいち。ゆるいちで。あ、こんな感じ。たまらない。カウンター、チケット。2階とかレストランあるんだ。わお。わお。チーズタルト、五稜郭。あ、これお土産にいいかもしれない。五稜郭もなか。あんこ食べないかな。ありだね。え、待って、でも五稜郭タワー限定お土産だよ。じゃあいいじゃん。五稜郭もなか。五稜郭は107メートル、札幌で147メートル、東京タワー333メートルか。こう考えるとちっちゃいね。だけどなんかいいよね。長さじゃないよね。長さじゃ。あ、スタンプラリー見っけ。お兄さん、じゃあ次はお兄さん押しておれば。もう下手くそだわ。やめとくわ。よっしゃー。え、ここなんかすごいね。食べ物ホールだ。でかいの、屋上が。どこ？うわ、でっか。これです。一面こうなんだ。各地にあるのがすごいね。すごい、これ30ポンドキャノン。うわ、うわ、すごいなこれ。かっこいい。あ、土方歳三さんや。このストーリーの架け橋となった男、イケメンだよな。本当だ、1000円だ。1日乗車券とかも。あ、バスか。まだまだエレベーター来てないけど。あ、はい。星形に切り取られた。あ、ほんとだ、星形に切り取られてる。すげー。ゴーゴーゴー。
ご案内いたします。ご旅客は北海道で唯一の特別席に指定されております。展望台には函館やご旅客の歴史展示スペースもございますので、どうぞごゆっくりお楽しみください。すごい、大学さん最上階でございます。お帰りの際はどうぞ展望台からエレベーターをご利用ください。うおー100万ドルや。あ、それ別の場所か。一番楽しみにしてた木材が違う神社、滋賀県。うわ、あ、愛子かかってる。綺麗。